放っておいてくださいよ。だだこねないで、カミーユ。あ、クワトロ隊。悪いな。しかし、飲み込んだ言葉を言ってもいいんだぞ。言えるわけないじゃありませんか。汗を流せばいい。気楽に言わないでください。ダイラ隊とは何があったのだ。ダイは下がっていてください。エマ注意だって保護観察の身なのでしょう。この部屋には監視カメラがありませんから、注意は入れませんよ。ごめんなさい。今日からは自由の身よ。エウゴのクルーに認められたわ。一つはその報告に来たのよ。いい？勝手に入ってきたんじゃないですか。大尉が知りたがっているのは、あなたを軍人にしようとしているアーガマの軍人たちに腹を立てているのじゃないかって。注意はなんで自分の言葉で話さないんですか。え？ごめんなさい。私はね、あなたがライラ隊と戦闘中に何かを感じて、それで苦しんでいるんじゃないかって。すごい想像力ですね。僕がニュータイプのようにモビルスーツの装甲越しに敵の気分とか心情を感じることができるっていうんですか。ライラ隊って強い人だから、必死で戦って勝っただけです。何の痛みも感じていません。嘘おっしゃい、神指だ。どこ行くの。クワトロ隊が言ったでしょ、汗を流せって。アーガマではアムロレイという人のこと、所在が不明だなんて言ってるわね。私ね、2年半ほど前にアムロレイに会ったことがあるわ。え？女同士でガソリン車のドライブ旅行をした時に、シャイアンの方で彼に会ったのよ。大豪邸の前でね。その時にはこんな時代にも親の財産を相続している暗い青年がいるって笑ったのよね。その青年はひどく疲れているんだけど、夢を見続けているような人だなってそう思っていたんだけど、その人が最近アムロレイだって分かってきたの。彼が名乗ったんですか。そうじゃないわ、空に出てから分かったのよ。クワトロ隊員のような方と出会って、あの青年はきっとアムロだ、空に出られずに悶々としているアムロレイだって分かったのよ。あなたの勝手な想像でしょ。違うわ。私がね、アーガマに来たのはあの名前のわからない青年のせいだって分かったのは。